ビバン第8話考察でございます。今回の考察はですね、ノコルの不審な発言、ノコルは裏切るのか裏切らないのか、そしてですね、次回予告の気になるシーンなどです。はい、まず、ノコルがですね、メッセージの履歴から居場所が割れるようなことは一切ありません、なのでアジトを変える必要は…と、ノコルのアジトを変えなくていいとの判断なのですが、はい、この判断が結局テントの本拠地に乗り込まれる展開になるのではないでしょうか。まあ、これはですね、ノコルが裏切っててわざとアジトがバレるように仕向けたとも考えることはできるんですけど、まあそれだと自分自身、ノコル自身もピンチになるというのはありますよね。はい、あとですね、半年が勝負だというべきの言葉の意味なんですけど、例えばですね、ノコルが選挙に出るのが、半年後とか、そういう可能性とかもあるのかなというような、だからベキは焦ってるのかなと、まあ、こういう可能性ですね。選挙に出る、乃木が42歳でノコルが7歳年下、35歳になるということで、大統領選挙にノコルが出るとしたら、35歳にならないと選挙に出れないとか、そういう決まりがあって、ノコルが選挙に出ると、大統領選挙に出ると、そういう可能性を考えてみましたけど、まあちょっとこれは薄いですかね、可能性としては。はい、あとね、ネットに出てる考察でよく見たのは、 DNA 鑑定が偽装説というのを見たんですよ。バトラカが乃木と組んでいるとか、バトラカが別班とかで DNA 鑑定の結果を偽装したんじゃないのかと。ベキがですね、わざわざバトラカを指名して行かせたでしょ。で、最初はですね、ノコルがですね、リオに行かせようというふうに言ったんだけどもね、バトラカに行かせたというやり取りもあったでしょ。で、まあ派閥とまではいかないでしょうけれども、はい、ノコルはビオですね。で、ベキはバトラカですよね。はい、ということで、まあピオに行かせずにバトラカに行かせたのは、ベキはバトラカを、まあ、信用しているというのもあるかもしれませんね。はい、バトラカがそういう派閥ではないですけど、ノコルはピオ、ベキはバトラカみたいな感じで信頼してる、一番信頼してる部下みたいな感じですかね。で、この DNA 鑑定偽装説、これは私ないと思いますね。はい、あの DNA 鑑定の結果がこう入れ替えてあるとか、それだと DNA 鑑定の結果入れ替えたってことは、乃木憂助はベキの息子じゃないということになりますけど、それだとこのドラマ自体が成り立たないと思うんで、なので DNA 鑑定は真実ですね。乃木とベキは親子、これは確定だと思います。ドラマの根本が成り立たなくなるので、あの乃木憂助は本人じゃないみたいな考察もネットで出てるんですよ。あの丹後隼人とね、乃木憂助が入れ替わったんじゃないのかっていう考察なんですけど、それは私ないと思いますね。はい、次の考察です。クロスが生かされている謎ということで、なぜクロスは生かされてるんだ、なぜ殺されないんだという考察なんですけど、もうこれはですね、まあ、人質として生かしておくと、例えば別班との交渉に必要だったりとかね、いざとなれば、あと別班の情報を聞き出そうとして生かしておくとか、そういう可能性が考えられるので、クロスが生かされてても全然不思議ではないですよね。なので、まあこれはあの自然な展開ではないでしょうかね。あとネットの考察で見たのは、ノコルとクロスが仲間だから生かしておいたという説もありましたが、これは違うと思いますね。あと爆笑考察で、
クロスを生かしておいて洗濯物だった洗濯物係洗濯担当にしたっていう爆笑考察も出ていましたね。はい、で、次、この予告画面見てください。 YouTube に出てる次回予告映像の一コマなんですけど、はい、これね、全部で6人映ってますよね。で、丸したんですけど、マークつけたんですけど、このキャラが、宇佐美に似てるという声がネットで出てるんですよ。はい、宇佐美哲也部長ですね。はい、で、似てるというのはな、この髪型のことを言ってると思うんですよ。髪型がね、なんか似てると。でもね、これね、私ね、宇佐美じゃないと思いますね。髪型が似てるけど体型体格が違うと思うんですよ。で、まあこれカメラの関係でちょっと歪んでると思うんですね、端っこの方は。それを考えてもね、これね、宇佐美ではないと思います。身長も違うと思うんですよね。うん、なので、まあ確かにこう宇佐美と似てると、まあ思う人も多いでしょうけど、私これ宇佐美じゃないと思うんですね。あくまでもここに出てくる6人は、まあ、バルカの人間だと思うんですね。まあ乃木は日本人ですけどね。はい、で、これ一番右端がピオでしょ。で、右から2番目が馬場トールさんで、右から3番目が二宮さんですね。はい、で、この二宮さんの隣が乃木ですね。はい、で、あの扉のところに立ってるのは、まあなんていうんですかね、うん、ボディーガードっていうんですか、なんていうんですかね、あのそういう人かなと。で、この後から入ってきたような人は、まあこれも取引先の人っていうか、うん、まあ役人なのかなって、反対側の席に座るのかなみたいな。もう4つ席埋まってるんで。で、ババトールさんがですね、テント側の方に座ってるから、こう仲間っていうか、テント側の弁護士っていうか、あのこれね、ずらっとさ座るでしょ。で、乃木たちと向かい合ってババトールさんが座ってるんだったら、バルカの高官の役っていうのも可能性あるんだけど、これ横に座ってるっていうのがね、ちょっとね、わからないんですよね。なんか仲間みたいに見えるでしょ、4人並んでると。で、この後から入ってきた人は空いた席に座るから、向かい合って座ることになると思うんですよね。で、宇佐美ではないですよね。うん、宇佐美ではないと思いますね。だからこの一コマからもいろいろ考察できるんですけれども、私の結論では宇佐美ではありませんね。今回の考察いかがだったですか。まあ、このキャラは私は宇佐美ではないと、はい、思いますね。そしてクロスが生かされている謎、これもね、全然おかしくない、不自然じゃない、自然だと思います。はい、そしてですね、DNA 鑑定が偽装説、これもないと思いますね。で、ベキが半年ごと焦ってるのは、ノコルが選挙に出るのが半年後で大統領選挙に出るとかね、そういう可能性も、考察として考えてみましたが、いかがだったでしょうかね。あとですね、アジトを変える必要がないというノコルの判断が、結局別班や公安がね、テントのねアジトを見つけて乗り込んでくることになってしまうのではないでしょうか。ということで、残りの判断ミスがテントの本拠地に乗り込まれる展開になるのではないかと、このように予想いたしました。はい、ということで今回の考察を終了いたします。チャンネル登録よろしかったらしていただけると嬉しいです。そしてですね、動画に関するコメントもお待ちしております。コメントください。コメントはどんどん紹介したいと思っています。では次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。